だけマサクッキング、今日やる料理はね、ちくちゃんこれ買ってきたのね。これなんでかっていうと、前に買ったさ、じゃがいもほっといたらさ、こう、芽が出てきちゃって、あ、これなんとかしなきゃと思って。まあちょっと、シチュー食べたい気持ちになってきちゃった、最近寒いからね。じゃあちょっとやっていきたいと思います。じゃあ早速調理スタート。なんかこの間使ったシチュー、半端のさ、この、これもあったっていうのもあったんだよ。鶏肉ちょっと半端なのもあったから。これでさ、ちょっとやっていこう。適当にちょっとまたやっていきましょう。ちょっとこれね、じゃがいもとかさ、まあ、安いからっつって買っといてさ、なんか、ほっといて、あ、そういえば、みたいなことないですか、皆さん。そういうことあるよね。だからね、こう適当に、あ、そういえば、これって牛乳使うのかな？牛乳買うの忘れちゃったな。まあ、いっか。牛乳なくても大体、お感じになると思うんでね。で、あとは、じゃあ、この、まずはこのじゃがいもね。よし、じゃあ、早速でやっていきましょう。やっていきましょう。で、鶏肉はさ、まあ、この、700ぐらい入れて。ほんで、今、じゃがいもこれ剥いてきたから、で、鶏肉はこのままね、唐揚げ用みたいな感じだったから、このままぶち込んで、ちっちゃくしつくか。で、これで、よいしょと。シチューなんてさ、何年ぶりですかね。僕あんまりね、ホワイトシチューなんか食べないですよね。クリームシチューか。大体さ、カレーとかにしちゃうからね、こういう感じの食べてる。で、このジャガイモさ、はちょっとこの、ね、芽はちょっと毒なんで、しっかりこの、取ってね、しっかり取って、で、このね、よいしょ。ちょっとこう、早めに食べたいから、まあ、このぐらいの大きさでいいか。ちょっとね、適当にこの、ほっといたらさ、もうさ、忘れちゃったんだよね、じゃがいもちゃん。まあそういう時ありますよね。あれ、じゃがいも安いなんつってさ、買っといた、あ、次やろうなんつってさ、ついついさ、暗いとこ入れてさ、忘れちゃうっていうね。料理人がそういうことじゃダメなんだろうけど、もう計画性のなさね。まあでもまだ食べれるうちに発見してよかったです、これで。これをこう入れて、あったあった、人参あった。人参は1本でいいかな。これはさ、ホワイトシチューだからさ、やっぱちょっと色をきれいにあげたいから、こう必ずこういう可愛いあのピーラー使ってね、道具がさ、やっぱ可愛いとなんかもうテンション上がるから、まあね、調理道具はなるべく可愛いのを使った方がいいですよね。じゃあこれで、これ、あの、人参とか嫌いな人は全然ね、入れなくて全然いいと思うけど、こんな感じで乱切りにしておこうかな。よいしょ、こんな感じでね。やっぱ、あれですもんね、シチューにはやっぱ、なんかこういう、彩り必要ですよね。であとシチューって言ったら玉ねぎね。でまあこれ昔からこう家で実家で使ってたような気がしてこれ買ってきたんだけど、牛乳からさホワイトソースをまあ作ればいいんでしょうけど、なんていうかこうああいう作業ってなんかやったことないからちょっと苦手意識があって、ぶっちゃけこれ美味しいからさ無駄もないしさ安いんですよねこれ。よし、じゃあこれで、じゃあまあ、玉ねぎこれね。まあ、シチューってさ、結局玉ねぎ美味しいもんね。玉ねぎばっかりもな、やだな、これ。じゃあ4人前ぐらいみたいな感じでイメージ作るか。じゃあ、これも入れちゃおう。よし、はい。こんな感じで。で、あと、あった。ベーコン。これもあった。いいね。鶏肉入れたけど、少ししかなかったから、とね。これも入れちゃおう。何でも入れちゃう。これで、まあこんな感じでいいかな。はい。入れて。これでほら、ベーコンの旨味も出るし、お野菜とね。これでいいんじゃない？ね。カニカマとかもいいよね、多分。まあ、4人前だからね、これぐらい、あの、具材あってもいいと思う。で、これはさ、最後の方に散らせばいい感じだと思う。別に煮なくてね。まあ、飾り的にな感じでもいいような気がしてきた。そうなってくると、あと青いのなんか欲しくなっちゃうね。これがあった。僕の御用達の冷凍インゲン。ブロッコリーとかあればいいんだろうけどね。まあ、インゲンも多分このホワイトシチューに合うよ。クリームシチューに。これもまあ、そんなに極端に煮込まなくてもいいと思う。最後の方に入れようかな。これでちょっと戻しておきます。これでいいんじゃない？この彩り、赤、青みたいな。じゃがいもの黄色みたいなね。はい、沸騰してきましたね。そしたらね、このね、一発目にこの、アクが出るんで、アクだけはね、丁寧に取りましょうね。これで、あー美味しそう。もうすごい、すでにめっちゃいい匂いしてますよ皆さん。拭いて、まあ沸騰したらトコトコねやっていくんだけど、これあったんだ。これ買ってきたの忘れてた。ホワイトマッシュルーム。これさ、なんか入れてみようと思ったんだ。案外汚れてんだな。
洗うとこう水っぽくなっちゃうから、こういうのでこうちょっと拭いて、拭いとく。こんな感じでね、クリームシューだからね、白いマッシュルームが合うんじゃないかなと思って。よし、これでマッシュルームも入れて、これでこのキノコのね風合いも加わったから、結構いい感じじゃない、このあれね。白菜もあった。白菜も合うよね。こうやってさ、ちょっとずつちょっとずつ入れちゃうからさ、野菜室にさ、野菜がさ渋滞しちゃうんですね、僕も。まあ半分ぐらいだ。よし、白菜もさ、美味しいじゃないですか、この味に。多分ね、これはもうちょっと煮込むからざっくり。よし、いい感じ。よいしょ。いやー、具沢山だな。よいしょ。あ、はい、こんな感じでじゃがいもにもスッと入りました。ってことで、じゃあ一旦ね、こんな感じで野菜大体煮上がったイメージですね。でそしたらこれをちょっとずつ入れて味調整してみましょう。全部入れちゃおう。よいしょ。これでどうなの。あー、なんかシチューっぽくなってきたね。いい感じ。よし、ちょっと味見てみよう。うん、おいしい。なんかやっぱ久しぶりに食べてもおいしいね、このやつ。よし、じゃあこれで味は結構もういい感じだね。そしたらもう最後に焦がしておいた冷凍インゲンと、ほんでもっとこの色目のこのね、この鮮やかなこのカニカマもちょっと入れて。よいしょ。わあ、なんかすごい豪華になったみたい。あー、もうとろみ具合もちょうどいいっすね。よし、こんな感じでグラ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 一煮立ちさせて、でね、こう玉ねぎもとろっとして、じゃがいもにもしっかりとって、全体に味がなじみました。はい、じゃあこれで完成となります。じゃあ千村君と僕のよそって。うわ、うまそう。いい感じよし、こんな感じで器によそって完成しました。今日の簡単料理ね、研磨寿司超簡単、クリームシチューの完成でーす。めちゃめちゃ美味しそう。よーし、じゃあね、早速ね、食べてみたいと思います。今日の感じこれだよー。めちゃめちゃ美味しそうだねーだ。じゃあ早速これを食べる前に、いつも通りチューハイタイム。皆さんお疲れ様でした。乾杯。美味しい、もう毎日美味しいってことで、じゃあさっさか食べてみたいと思います。いただきます。美味しそうだね、この感じね。いっぱい具沢山だよ。いや、ちょっとじゃがいもからいくか。熱いから。うん、あー、これはもうめちゃめちゃ美味しいじゃがいも美味しい、すごい美味しいね。で、これは白菜か。うん、いいね、すげえいい。で、これマッシュルームか。うん、美味しいね。じゃがいもとマッシュルーム、めちゃめちゃ美味しい。じゃあちょっと、千村君。はい。はい、じゃあよし、食べてみてください。はい、いただきます。よいしょ。うん、うん、美味しい。美味しいね。すごい野菜のさ、甘さがすごい出てんね。本当だね。じゃがいもがやたら美味しくて感動してる、今。熟したとか。あ、熟したちょっとやばそうなじゃがいも救済して見つけてよかったよ。まあ、ほんとだホクホクだ。うん、でもカニカマなんかほんとシーフードみたいになりますね。ね、なんかね、案外カニカマ、うん、案外いいね、これ、なんか全体的にさ、いろんな味があって飽きないね、これぐらい、うん、具材が入ってると。シチューってさ、ご飯っていうよりかパンだと思わない？あー、そうですね。なんかパンの方が合うのかな。なんか地域で、うん、それがベターなとこあるらしいですよ、確か。うん、まあ、合わなくないよね、全然。うん、やったことありますけど、めっちゃ美味しいです。いや、美味しいと思うね、うん、これ、あとはチーズ持ってきたんだけど、うん、チーズも絶対合うよね、間違いないこれ、チーズ、うん、あーって山のように入れて。うんうん、これは間違いないよ。うん、うん、チーズは一応タバスコ持ってきたけどさ、うん、あんま入れるイメージないかしら。やったことないですね、これ風だから。うん、あー、結構効いた。
まあ、別に悪くはないと思うけどね。うん、なんか極端に合うような感じもしないけど、僕はもう辛いの好きだから全然いいけどね。なるほど。うん、ってことで今日の簡単料理ね、はい、まあなんかちょっと寒かったんで、あとちょっとヤバそうなちょっとジャガイモ見つけちゃったんで今日作ってみました。クリームシチューね。ね、あの大成功です。はい、皆さん簡単なんでやってみてください。今日もご視聴ありがとうございました。